今人気ナンバーワンラーメン、地元の人におすすめされ行ってきた。すみません、この辺でラーメン屋さん探してるんですけど、その方が実際行かれてるところに見たくて、何系ラーメン？徳島の徳島ラーメンがいいですか？はい、徳島系の鯛塩ラーメンとか美味しいけどね。本気ラーメンですか？何やったっけ？堂の浦。はい、堂の浦。もう結構食べられてます。美味しい。美味しいです。美味しい。ありがとうございます。